食べる、食べます、食べる、食べます、食べる、食べます、食べます。パン、パンを食べます。ご飯、ご飯を食べます。飴、飴を食べます。ケーキ、ケーキを食べます。人参、人参を食べます。フライドポテト、フライドポテトを食べます。パン、ご飯、飴、ケーキ、人参、フライドポテト。パン、ご飯、飴、ケーキ、人参、フライドポテト。パン、ご飯、飴、ケーキ、人参、フライドポテト。パンを食べます。ご飯を食べます。飴を食べます。ケーキを食べます。人参を食べます。フライドポテトを食べます。見る、見ます。見る、見ます。見る、見ます。見ます。テレビ、テレビを見ます。サッカー、サッカーを見ます。野球、野球を見ます。ドラマ、ドラマを見ます。テレビ、サッカー、野球、ドラマ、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 テレビを見ます。サッカーを見ます。野球を見ます。ドラマを見ます。今日のまとめ。ふふを見ます。食べます。何を見ますか？食べますか？パンを食べます。ご飯を食べます。何を見ますか？サッカーを見ます。野球を見ます。ドラマを見ます。今日はここまで。またね。